カード引きます。意思決定です。はい。今回は設備投資をしたいと思います。小型機械、大型機械、アタッチメントとありますね。はい。小型機械もありますし、大型はまたちょっとお金がないんでね、今回はアタッチメントを買いたいと思います。はい。こちらは30円になりますね。はい。期末経費もこれで1台とみなされます。はい。1個完成投入が増えるようになります。以上です。